3番手、アニモと言います。神奈川県から参りました。先ほどの関西の鳥子さんのですね、熱狂的な会場の雰囲気を思いっきり今下げちゃってすいません。あれほど賑やかにみんなが盛り上がって、次は何だろうと思うときに、これかっていう感じで、ごめんなさい。これ豊草薙さんの魂の歌というのでね、で、草薙先生にこれを習ったときにですね、吹くのはいいけども、思いっきりやってくれないと困るんだよこの曲はって言われたんですけど、自分なりにやったつもりで言います。魂の叫びを伝えるように吹いてくれって言われました。もう大体これで私の仕事終わりなんで、あと5曲はこちらに任せてですね。次なんだっけ、ラビリンス。これも豊草薙さんのちょっと怪しげなっていうんですかね。違うと言われる。そうだ、プログラムと違うって今言いなさいって言われました。はい、違います。2番と3番がいいか。草薙さん、豊草薙さんが好きなメンバーなんですけども、ラビリンス迷宮っていうですね、迷い込んだ雰囲気がこの弦だけで出せるかどうか、ものは試しでやってみましょう。あれ？試しに。怪しげな感じですよね。みんな聞いてください。
カーとチャランガだけどうでしょうかね。素敵だなと僕は思ってますけども、ちょっとトリコさんとね、違うグループだぞという示したいなと。この方と飲まれてしまうなと思ったので、続けにですね、豊福さなぎさんの曲をまた行かせていただきます。今度はですね、風浪という風の狼、風がですね、舞うような感じを表現してねと言われております。表現できるでしょうかね。なんとか無事に3曲終わりまして、残るは3曲ですね。頭の中で今あそこは間違えた、ここは間違えた改装をしてるんですが、これはまあ置いといて、あと3曲やっちゃおうかなと。で次はですね、今度はそうなんだけど、実はこの弾きながらやりますね。お願いします。でパペル・デ・プラダっていうご存知の方はご存知だけど、知らない人は知らないと思うんですね。で要はあちらで銀の手紙で、銀の手紙って何じゃいなっていうと、要は思いを込めてですね、ここ一番の勝負の時に銀の手紙で、自分の思いを書けば、叶うという
ですね。本当かどうかわかりませんけど、でこの歌は実は男性のがね女性を思う歌なんです。始めますか。でも今日はですね逆に女性が男性を思う歌をしてもらったんですね。今日私はもう横でこう見て、で叶わぬ恋をですね、もう始まっちゃいましたけど、こういうバージョンはよくあるんですね。みんなそういうふうに聞いてもらうと雰囲気が出てくる。聞いても正面も暗くしてもらえるんですよね。ありがとうございました。着々と進んで、どうでしたかね、2人の可愛らしい声ね、うっとりしてですね、散歩には落としそうになりましたけどね。では今度はバージョン変えて、いつもはですね、弦をやってくれてる2人なんですけども、ちょっとたまにはギターを弾けるんだぞっていうのを見てみなって言われましたので、2人が剣に回るぞというのを言っていただいたので、ありがとうございます。たまにはギターを弾かせていただけるチャンスがあったとありがとうございました。
今度はパナスル、ありがとうございます。すみません。硬いですよね。頑張ってください。もうちょいです。あ、これでいいですよ。大丈夫ですか。大丈夫ですよ。こう書き換えるとね、こういつもバタバタがね、本当に申し訳ないですね。はい。申し訳ないです。はい。実は今度僕はマナースルドイペルーのですね、昔の戦士ですね、それも女性が頑張ったところは国が栄えるねという歌なんでしょうかね。違ったけど。今日は適当なことをずっとさっきから言ってました、ね。話半分に聞いといてください。いや全部聞かない方がいいですね。で、2人がですね、女性戦士になりきって剣を吹くというね、新しいチャレンジですかね。本性を隠してたのを出して勇ましく演奏します。ありがたい。やってもらいましょう。ではお話はその辺にして。
性の二重奏も綺麗ですよね。ギターを落としそうになっちゃうんですよね。最後です。ずっとこういう曲ばっかやってるのかなと思うといけないので、最後はモレナーダって知ってますかね。更新の曲ですね。どういうんでしょうね。で、友人関係に今ありますトリコさんが友人関係入っていただいて、とにかく3人で、本当は4人いるグループなんですけど、1人ちょっと今日は具合が悪くて来れなくて、タカさんが来れないんで、さらにしょぼくなっちゃったんで、もう、トリコさん、元気の塊、トリコさんですね、思いっきり固めてもらおうかなと思いまして、もっとこちらに前でできれば僕らの前に立ってください。どうぞ。あれ、さっきの新潟の方はどこにいるの？ベンガベンガ。はい、わかりました。はい。みんなよかったら。よかったら出たい方はどうぞ。ただですので。Pues Moreno. 鳥子さんでした。ありがとうございました。助かっちゃった。